立の本当の意味を知る人は少ないの。まるで闇の中にいる彼女の本心を人々が誤解したように。心配しないで、アポニアは優しい人よ。ただ彼女は誰よりもわかってるの。翼を広げる前に眉で自身を縛るべきってことをね。私に話したいことでもあるの？戒律神罪の檻は生物タイプの雷アタッカーなの。断罪状態には独自の攻撃能力があり、分岐攻撃と必殺技で雷ダメージを大量に与えられるわ。通常攻撃はチャクラムの力を通して雷ダメージを与えるの。アポニアはチャクラムを放棄として使い、武器スキル使用時に断罪状態に入り、食材を継続回復し無敵状態になると同時に移動と回避ができなくなるの。その間攻撃ボタン長押して敵を攻撃でき、食材を追加回復するの。キャラを切り替えた場合、アポニアはその場に残り祈り続けるわ。出場中の雷特徴を持つキャラが雷ダメージを与えると、アポニアも追加ダメージを与え食材を追加回復する。断罪状態中、分岐攻撃を発動するたびに EP を回復するわ。食材が最大になるとアポニアは断罪状態を解き自動退場し、自身の切り替えクールタイムをリセットする。食材最大時に攻撃ボタン長押して予見者の制裁状態となり、受けるダメージを大幅に軽減し敵に雷撃を与え続ける。食材がゼロになると制約者の裁定を放ち、敵全体に高い雷ダメージを与えるの。極限回避スキルは全時空断裂を発生させ、敵全体に感化者の承諾を放ちダメージを与える。断罪と予見者の制裁状態に入る時も極限回避スキルを発動できるわ。敵が麻痺状態になると食材が一定値回復し、アポニアは極限回避スキルを発動する。この効果はアポニアが待機中でも発動できるのよ。敵が時空減速または麻痺状態になると QTE を発動でき、全時空断裂を発生させ EP を回復するの。静まれ、祈祷はもう遅すぎる。疑う必要はないわ。彼女にとって許されぬ罪なら、それは訪れる採血を避けられない。必殺技は敵に採血を下し高い雷ダメージを与える。予見者の制裁状態終了後の短時間内に発動すると必殺技の全ダメージがアップするの。必殺技発動後はアポニアの通常攻撃と分岐攻撃の全ダメージが一定時間内アップするわ。実戦ではまず断罪の控除が武器スキルと QTE を発動、アポニアに切り替え武器スキルで断罪状態に入る。その後エデンに切り替えて必殺技を発動し、食材が最大になる直前に再び断罪の控除に変わり、武器スキル QTE 必殺技を発動。アポニアが出場して分岐攻撃で予見者の制裁状態に入って攻撃する。状態終了後必殺技で敵に裁きを下し、その後再び断罪状態に入り次の攻撃につなげてね。イニシエの楽園ではまず幼種の祝福と庇護の祝福を選び能力を強化しましょう。その後は訓戒の祝福を選ぶといいわ。共通刻印は救世、革新刻印は救世主の声を選びダメージをアップさせてね。支援枠はダメージアップと EP 回復のために雲木単身と鬼鎧を選んで、戦闘中は EP を十分にキープし、幼児の祝福で必殺技発動後素早く食材を最大にして予見者の制裁状態に入り、制約者の裁定を放った後再び必殺技で攻撃をつなげてね。さらに武器スキルで幻影 QTE を発動し EP を回復させることも忘れないで。とにかくアポニアは自らあそこに残ることにしたの。これから避難されることを予知したから。だけど気をつけて、彼女は
闇から出る決意をしたみたい。その前に何か悪いことをしてないか。ちゃんと思い出してみてね。